皆さんこんにちは、のわ。今日も暑い一日になりそうです。もうすぐ楽しい新学期、子どもたちもワクワクドキドキ、学校へ行く日を楽しみにしていることでしょう。今日はギロックより懐かしいバレンタインという曲を弾いてみます。バレンタインはまだまだ先ですが、いろんな曲を弾くことで曲奏をイメージし、音のダイナミクスをつけること、いろんな応用力も身についていきます。先生は自分が好きだから練習を重ねます。暑い時期は子どもたちも集中力が途切れがちです。少しずつ適度に休憩をとりながら、できることを楽しみながらやってみましょうね。ピアノを上達するためには、歌う、弾く、ドレミの位置がわかる、初見力が身につくこと、和音の基礎、コードネームなども理解できると演奏の幅も広がります。上達するためには好きになることが一番です。懐かしいバレンタイン、音のダイナミクスをゆったりとつける、手首を柔らかく、音の余韻を楽しむ、これはできるようになるととっても楽しいです。
この曲は懐かしい日々を思い出すセピアの色のような曲です。いろんな曲を弾いてみることでピアノの基礎力もついてきます。懐かしいバレンタインでした。良い子の皆さんも少しずつ好きな曲、興味のある曲、弾いてみたい曲を楽しみながらドレミの音名で歌いながら弾いてみてください。平音記号が難しい時は和音で弾いてみる。ドミソ、ドファラ、シレソ、シファソ、このトニック、サブドミナント、ドミナント3つのコードをきちんと理解しておけば簡単な曲に伴奏をつけることは楽々ポンです。懐かしいバレンタインでした。